ハンドボールの全国高校総体大阪府予選男子決勝、6月10日、堺市荏原大池体育館で悪質にも見得る接触プレーが起こった問題で、在体大波章は5日、大阪、熊取町の同校で記者会見を行った。会見では清水俊彦校長、57、が冒頭に、生徒に対する指導が行き届いていなかったことに原因があると思います。申し訳ありませんで、記事全文を読む。